ただいまから本日の試合のメンバー表を交換いたします。タイガースではスタメンキッズを行っています。今ここに沖縄県うるま市の子どもたち9名が登場してくれました。これからスタメン選手が子どもたちに夢を乗せたサインボールを送ります。今日の試合が子どもたちの最高の思い出になりますように。皆様、子どもたちに盛大な拍手をお送りください。ご来場の皆様にご案内いたします。まもなく選手が登場します。バックスクリーンのビジョン並びにグラウンドにご注目ください。それではお待たせいたしました。ジェラセントラルリーグ公式戦、阪神タイガース対読売ジャイアンツ25回戦まもなく開始でございます。2024年レギュラーシーズン最後の伝統の一戦です。昨日のゲームは1対0、タイガースが接戦をものにしました。ゲーム差はわずか1、これが最後の直接対決です。タイガースファンの皆さん、今季一番の応援をお願いします。連覇へ絶対勝ちましょう。1回の表、まず守ります阪神タイガースのメンバーをご紹介いたします。ライト森下翔太、センター近本浩二、レフト井上、稲見誠也、サード佐藤輝明、セカンド中野拓夢、ファースト大山雄介、キャッチャー梅野龍太郎。ただいまから始球式を行います。本日はセリーグ公式戦のタイトルパートナーであり、本日のゲームスポンサー株式会社ジェラを代表して横田大輔常務執行役員にお願いいたします。ありがとうございました。皆様、盛大な拍手をお願いいたします。阪神タイガーススターティングピッチャー、高橋遥人。Bye.
手先と人に笑われるないがちょうどいいんだよ。の攻撃は1番センターマグ背番号8背番号51